こんにちは、ダイヤル11のちえです。2022年12月、フィリピン国内で14カ所目、そしてドゥマゲテでは初となる国立博物館がオープンしました。プレジデンシアと呼ばれる旧市庁舎の建物内でネグロス島の地質学や生物学に関する展示、さらにドゥマゲテ周辺とシキホール島の歴史的建造物や考古遺物に関する展示を見学できます。また同月、ドゥマゲテ市の歴史や文化を紹介する書籍フガトが創刊されました。地元の歴史家たちの論文を中心に3巻にまとめられていて、国立博物館横のツーリズムオフィスで入手できます。ドゥマゲテにはこれまで観光客が歴史や文化に学術的なアプローチできるような機会がほとんどなかったので、これはとても嬉しいことです。というわけで今回は出来たてほやほやの書籍フガトからドゥマゲテの歴史を探ってみたいと思います。まずはアイスブレイク。視聴者の皆さん、ドゥマゲテという地名の由来は何だと思いますか？アルファベットでこう書いてドゥマゲテ。現地の発音だとドゥマゲテという漢字で読むんですが、あまり聞きなじみがない音ですよね。実はこの名前の由来には複数の説があり、どれが正しいかは分かっていないんです。最も有名な説がビサヤ語の動詞ダギットから来ているというもの。ダギットはひったくるという意味で、かつて海からの侵略者がこの町を襲い、住民を奴隷として奪っていった歴史に由来すると言われています。しかしフガトの著者の一人でシリマン大学の講師であるバレンティノ氏は、この説に3つの点で異論を唱えています。1つ目、スペインの記録によると16世紀半ば頃のドゥマゲテ周辺にはせいぜい数百人程度の住民しかおらず、しかも容易に内陸部へ逃げられる立地だったので、海賊が常習的に捕虜を調達する場所だったとは考えにくいこと。2つ目、ドゥマゲテの原型と考えられるドゥマギットという言葉は、ひったくるという意味のダギットを行う者に対する称賛のニュアンスを込めたものだそうです。犠牲者側である住民がそのような名称を好んで使うでしょうか。3つ目、これが最もクリティカルです。定説では頻繁に襲撃を受けた歴史から地名がついたことになっていますが、そもそも海賊がドゥマゲテ周辺を襲撃し始めたのは1599年。その頃にはすでにこの場所はドゥマゲットやドゥマゲテの名称で知られていたといいます。つまり出来事の順番が逆になってしまっているんですね。バレンティノ氏はスペイン文書の記載をもとに別の由来の可能性にも触れています。1582年のスペイン文書にはドゥマギットから降臨した酋長というフレーズが出てくるそうです。これはかつてこの地域にドゥマギットという名前の酋長がいて、その子孫が酋長を引き継いでいるという意味にも解釈できます。地元の長の名前がそのまま土地の名前になった可能性があるということですね。もう一つ余談を。現在のドゥマゲテではひったくるという由来は、訪れた人がその魅力に心を奪われ住み着いてしまうというポジティブな意味でも説明されています。いやー、興味深いですね。都市の名前一つとってもたくさんのストーリーが詰まっている気がします。さて、それでは本題、ドゥマゲテの歴史を紐解いていきましょう。ネグロス島で最も古い文化的生活の痕跡はタンハイにあるエドジェク遺跡。紀元前2310年から1410年頃の石器などが出土しています。そしてドゥマゲテの隣町バコンでは紀元前1世紀から紀元後3世紀の埋葬遺物が多数出土しています。このバコンの発掘物は現在ドゥマゲテの国立博物館で見ることができます。スペインによる植民地支配が始まるまでドゥマゲテ周辺に関する文字資料はなく、先住民がどのような暮らしをしていたかはほとんど分かっていません。文書上で初めてネグロス島が登場するのは1524年。住民は黒い人々だったという記述があり、先住民族のネグリト族を指していると考えられます。ネグロス島黒の島という名前もここから来ているという説が有力なようです。ドゥマゲテ周辺がスペインの支配下に置かれたのは1571年。スペインのコンキスタドールで初代フィリピン総督となったレガスピが植民地支配制度であるエンコミエンダ制をネグロス島に適用しました。しかしネグロス島の統治はスムーズにはいかなかったようです。多くの住民が年貢を避けて内陸部へ移動していたためでした。1582年のスペイン文書では、内陸部の住民たちは1630年頃までスペイン支配の影響を全く受けなかったと記載されています。ドゥマゲテが都市単位として正式に認定されたのは1620年のことでした。同時にカトリック教会の教区としても設定され、この教区にはシキホール島も含まれていました。
ただしこの頃はまだ沿岸部の住民は少なく、カトリックの本格的な布教や都市としての整備もあまり進まなかったようです。先住民族は依然として内陸部に住み続け、スペイン統治には組みしませんでした。ドゥマゲテが都市として発展を遂げる要因となったのは、なんと海賊の襲撃でした。フィリピン土着のイスラム教徒でスペイン統治下の沿岸部に海賊行為を繰り返していたモロ族が1720年代にドゥマゲテへの襲撃を再開、壊滅的な被害をもたらしました。スペイン統治下のフィリピン政府はこのモロ族の襲撃に対し、ガレー船の造船や見張り台の建築、そして周辺集落の住民を一箇所に集めて対抗勢力を作る措置を取りました。宣教師や司祭たちの呼びかけによって沿岸部の住民たちがドゥマゲテに集められ、人口が順調に増えていったようです。その結果、都市の防衛力が高まり、1754年のモロ族の襲撃ではドゥマゲテは撃退に成功しています。組織的な防御体制の確立によって1760年以降、ドゥマゲテがモロ族の襲撃に脅かされることはなくなりました。19世紀に入るとドゥマゲテはネグロスオリエンタルで最も人口の多い都市となります。ネグロス島内だけでなく他の島からもモロ族の襲撃を逃れるため、多くの人々がドゥマゲテに移住してきました。ところでネグロス島はなぜ西と東で自治区が分かれているんでしょうか。今でこそ車で東西を簡単に行き来できますが、内陸部はもともと険しい山岳地帯で、かつては越えるのが非常に大変だったそうです。そのためネグロス島の西側はパナイ島のいろいろ、東側はセブとより深く交流があり、共に文化圏を築いていきました。もともとの地理的な分断が現在にもつながっているんですね。19世紀以降はネグロス島の農業も発展しました。砂糖の島の異名を持つネグロス島のサトウキビ生産の始まりです。肥沃な土地を生かし、サトウキビの広大なプランテーションが設立されました。ただし当時のサトウキビ生産はいろいろから輸出しやすかったネグロス島西部が中心で、東部ではそれほど盛んではありませんでした。東側でサトウキビ生産が本格化したのは1918年、現在も続くバイスのセントラルアズカレラ社が操業を開始してからのことです。この広大なサトウキビ畑、私はてっきりスペイン統治時代に発展したものと思っていたんですが、実はアメリカ統治時代に入ってからだったんですね。19世紀末、フィリピン革命、そして米西戦争を経て、フィリピンはスペインの植民地からアメリカの植民地となります。この時ドゥマゲテ周辺では大きな混乱は起こらなかったようです。そしてここからドゥマゲテはさらに大きな発展を遂げていきます。その発端となったのが1901年のシリマンインスティテュートの設立。現在の名門私立シリマン大学です。アメリカの自伝活動家が設立したシリマンインスティテュートはアジア初のプロテスタント系高等教育機関でした。フィリピン全国から学生を集め、精力的な研究活動が行われました。講師陣と学生たちによって学問の風が都市全体に波及し、住民の教育レベルも上がり、セントポール大学やファウンデーション大学など他の教育機関の設立にもつながっていきました。同時に市場や空港など主要な設備が整えられ、現在のドゥマゲテの基盤が築かれました。学園都市ドゥマゲテの始まりはシリマン大学だったんですね。さて最後に第二次大戦下のドゥマゲテ周辺について紹介します。1942年、日本軍がマニラを占領し、フィリピンは日本の植民地となりました。ネグロスオリエンタル最大の都市であったドゥマゲテにも日本軍の拠点が置かれます。ドゥマゲテでは州や市町村の役人は継続されましたが、選挙は行われず、実質は日本軍の傀儡となっていました。日本軍の指示によって税金の徴収、ゲリラに関する情報収集、労働人材募集などが行われました。各町村では治安対策として隣組が組織され、交代で町の入り口を監視し、外の人間が入ってきたら日本軍へ報告することが義務付けられていました。つまりゲリラを発見するための仕組みです。ドゥマゲテでも大日本帝国政府発行の新紙幣が導入されました。法定通貨として使用を強制され、この紙幣での取引を拒否すると処罰の対象になりました。日本軍はこの紙幣によって現地で物資を購入しましたが、民間人の間では全く普及せず、物々交換が主になっていったようです。学校ではアメリカ関連の書籍は焼かれ、新たに日本語の授業が加わりました。映画館では日本のプロパガンダ戦争映画が上映されていました。それでも占領の1年目にはある程度の娯楽や社会活動は維持され、日本軍と民間人は比較的穏やかに共存していたといいます。
ナイトクラブや広場でのダンス、スポーツなどは許可され、日本人も参加して交流していたそうです。教会の活動や礼拝も許可されていました。しかし、ゲリラ活動が本格化し、日本軍の拠点への攻撃も徐々に激化していきました。さらに、食料の供給量が厳しく制限され、ドゥマゲテは深刻な食料不足に陥ります。民間人のほとんどの時間は作物を収穫するための農作業に費やされました。そしてあらゆる動物が食料として消費され、町からは野良犬も野良猫も消え失せたといいます。状況が厳しくなるにつれ、日本軍による残虐行為がエスカレートしていきました。民間人は厳しい監視下に置かれ、ゲリラとのつながりが疑われる者は拘束され、拷問されて処刑されました。当時のドゥマゲテでも日本の軍事警察は憲兵隊と日本語で呼ばれていたようです。シリマン大学のチャヌンホールに憲兵隊の本部が置かれ、1階が拷問室になっていました。逆さづりにして頭から落としたり、ホースを喉に突っ込んで水を無理やり飲ませるなどの拷問が行われていたといいます。占領末期になると食料不足によって飢餓と病気が蔓延し、子供や老人が亡くなっていきました。この頃には日本軍も飢えに苦しんでいたといいます。そして1945年4月、ゲリラとアメリカ軍、フィリピン軍の連合部隊によってついにドゥマゲテは解放されました。ドゥマゲテの隣町バレンシアの山中では、逃げ込んだ日本兵と連合軍による激しい戦闘が繰り広げられ、両軍のたくさんの兵士、そして地元住民が亡くなりました。この戦没者を祀る慰霊塔は現在もきれいに管理され、地元民や観光客のピクニックスポットとして親しまれています。また、バレンシアの中心部にあるカタール博物館では、当時の日本軍やアメリカ軍の武器、日用品などが大量に展示されています。館長のフェリックス・カタール氏は、日本政府やアメリカ政府と協力し、戦没者の遺骨の発見にも貢献された方です。ご両親から聞かれた当時の様子をとても詳しく解説してくださいます。興味のある方はぜひ訪れてみてください。そして今回この動画でご紹介したのは、フガトに書かれていることのほんの一部です。ドゥマゲテに古くから伝わる遊びや民謡、言い伝えなどもたくさん載っていて、とても興味深い内容になっています。こちらも実際に読んでみたい方は、ぜひツーリズムオフィスへ足を運んでみてください。